2回目、じゃあ毎回ルームやってね。で、荷物は入れてもらっていいですか？好きなおもちゃ取ってください。先に3人、お子ちゃんからどうぞ。後で帰ってくれたら。ここでばっかりわちゃわちゃ遊ばれるが、上がりたくなったら隅々に上がるので、この辺気をつけてください。はい、みんな。かわいい。ね、ここに寄せる。お姉ちゃん。これで猫ちゃん寄ってくる。大丈夫ですか？今いいな言いましたね。言いましたね。こっちですよって。めっちゃ眠たいです。
入った。ああ、取られた。すごいわ。入ってどうですか、匂い。あ、全然大丈夫です。ああ、そうやで、ちゃんと思うか。気分変えるときとか。似てるよ。
いただいたんですけど持ってきてなくて。じゃあ今日また渡しますガストンしますのでまた探してわかりました。じゃあまず最初はタバコのしましょう怪我しへんかった大丈夫バスの人が心配ですなるほど。前は自分で取ってパパの後ろも取ってあげてじゃあ前。下のお姉ちゃんもできるかなもう一回やってみ。入りそう。大丈夫です。入ってもいいですよ入るのはいいです出るのがダメですか。やば。後でだか見張るだけっていう感じ
すいません。ございます。ありがとうございます。そうなんです。そうです。なかなか何を買い物しますか？来た？なんかいっぱい入れはりそうやね。もう免疫力全然ないから菌とかもすぐ移るし、例えば野良猫飼ってはる家族とかが触ったのでエイズとか心筋とか移るから、一応この子らはまだ出せないんです。手はいっぱいって言い方もなので、この頃で取ってください。時はボンボンしててください。前は自分で、後ろは取り合い。
我こそは自分が取ろう。すごい。めっちゃ売ってる。こうやって自分も振ってみてもいいですか？いいですよ。いいですか？あ、取れた。やられました。おお、上手。はい。うわ。すごいすごい。取りますよ。あ、やられた。おお。上手。
やばすぎ。あ、かわいい。ポテト。ちっちゃいからこのぐらいの方。もう全然動きが猫ですね、やっぱ。このサイズでも。大人とは違う。なんかお子さんとかと思ってられた。ねねちゃん亡くなっちゃった。ごめんなさい。お好きなの。野菜。メモとかコピってしてくれはってもいいですし。手作りですか？私じゃないんですけどね、知り合いのおばあちゃんがね、ボケ帽子に作ってくれてはるんです。ありがとうございます。はバイバイ。い。あ、すいません。ありがとうございまし失礼します。た。
ます。ありがとうございます。はい。